俺は思っていた。本気で向き合えばこの決定的なすれ違いを、その溝をなんとか埋めることができるんじゃないかと。いや、それを埋めた上できちんと前に進みたいんだと。なのにこうして一度得たはずの関係をいとも簡単に失ってしまう。それはきっと